今日はあまりスネ夫じゃないね。割と。あ、そう、ファンミが始まってた。またファンミがあるみたいですよ。嬉しい。今回は4カ所、また4カ所ですけど、仙台がありました。そう、仙台と、そう、仙台かね。いいんですか仙台。嬉しい、めっちゃ嬉しい。めっちゃ嬉しいんだけど、ありがとう。嬉しい。もうもう一回行きたいって思ってたんだよ。嬉しい、嬉しいよね。めっちゃ嬉しい。しかもが一番近い日程でした。はい、嬉しい。ずんだ、ずんだが、ずんだを手に入れられる。嬉しい。もうずんだに取り憑かれてて、今本当にちょっと怖いです、自分も。はい、嬉しい。でもすごい嬉しいですね。他のとこも嬉しいんですけど、他のとこも嬉しいんですけども、はい、そうです。ん、昨日からショールームの仕様が変わりましたって。あ、そうなの。確かになんか星じゃなくなってるね。これは何なんだ。キラッキラのなんか、キラッキラをなんか投げてますか。これ星じゃなくなったんだ。単純にそれなだけね。いや、ずんだが嬉しすぎて、今日もずんだってか普通にアンテナショップ行けばいいんじゃないかと思って、アンテナショップ調べて調べてたんですよ。そしたらなんか発表されてて、ファンミーティングが、そう、公演の合間にそれが来てて、そう、ファンミが入りますみたいな。それちゃんと見てなくて、ちゃんと見たらそうなってて、仙台って書いてあって、嬉しい。うん、池袋にありました。でもアンテナショップは池袋に行こうと思いました。はい。ずんだシェイクもある。ありそうな感じだったんだよな、アンテナショップ。うん、そう、池袋なの。なんか結構銀座とか日本橋とか、あの辺り、有楽町とか、あの辺りにすごいあるイメージですけどね、あのアンテナショップって。池袋なんだと思って。うん、ねえ、東京駅にもずんだシェイクある。そう、知ってる。こないだそこに行きました。そこに行きました。はい、美味しいよね。最近牛タン食べてないの。いや、牛タンも仙台からまた復活してて、こないだネギシ食べたし、うん、結構いい頻度でになっちゃってますね。はい、さすがにやばいよね。私もちょっとやばいと思う、さすがに。行動がちょっと怖いから、やっぱちょっと怖いよね、私。私ってそういうとこあるからな、気をつけよう。気をつけるも何もじゃないんだよ。もうだって、そうしたいって思ったらもうそうするしかないじゃない。もうね、それは多分ね、意志が強いのか、いや、叶えたいっていう、なんかもう動いちゃうんですよね。イノシシになってしまいます。初突猛進タイプですね。確かにイノシシです。はい、イノシシになる時があります。うん、確かにフットワーク軽くなってる可能性あるよね。それ思います。私こんな外出る子だったっけと思いながら、はい、かき氷食べに行くたびに思います。こんなタイプだったかしらって思いながら、まあ人は変わりますね。変わりますから、はい、なんでか分からんけど、まだ食べれるかき氷。いや、ちょっと今日は食べる隙がなかったので狙ってます。でも明日は食べるかも、狙ってます。ファンミ九州ない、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 ないですね。寂しい。あ、松山の一人旅の経験、確かにそこからかな。確かに、確かに、なんかそういうのもあるかも。結構何でもいけそうって
今日何食べた？ってめっちゃ質問ある。これ私あのマストコメントにしてるやつ。何食べたかな。何食べた？全部あれです、なんかあったやつ 朝の現場にあったやつと劇場のお弁当を食べて、でさっきクッパみたいなの食べました。コムタンクッパ、コムタンクッパ、クッパ、クッパイモニだ、クッパです。でもマジクッパ辛くないですよ。辛いやつもあるのかな。私のコムタンクッパは優しい味です。なんかめっちゃ胃に優しい感じの、はい、ご飯です。クッパー、クッパー、おお、辛くない、辛くない。ビビンバじゃない辛いのって。でもビビンバも辛くないよ。結構辛いやつもあるのかな。私は辛くないのは食べます。今日カラオケしないの？ってしたいんだよね。しようか。したいんだけどもう終わるからね、今日は。今日もう終わりますからね。はい。終わりますよ。カラオケしたらもう多分終わるけど、喋れないな。喋りたいんだけど、歌いたいし、喋りたいから難しいなって考えて。でまし、そうね。カラオケする？今日最近聞いたがチーム4だよって。あ、ですって、皆さん。それはじゃあツイートしましょう。ポストしましょう。ポスト。もう言い慣れないよ。なんで名前変わったってむずくない？だってそれまでそれでやってきたのにさ、急に改名だもんね。ああ、本当に。本当に。じゃあ。これにしよう。サムネイルがあるので、サムネイルでいきます。忘れて自分に言う。
誰かがいつでもちゃんと見守って、これからの夢とか愛とかくれるんだ。期待されるプレッシャーで失敗しても、カレンダーめくるだけで全てが変わる。わからない未来の展開、順位は運次第、周りと比べるな、まだまだ先は長い、やり直せるさ走り続けろ。経過でした。はい、次は あれがいいな、チャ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 、街に流れ、あっという間だった別れの日、校舎の壁のその片隅、みんなでこっそり寄せ書きした。制服はもう脱ぐんだ、春の風に吹かれながら、どんな花もやがては散って、新しい夢を見る。友よ、思い出より輝いてる明日を信じよう。そう、卒業とは出口じゃなく入り口だろう。
それぞれの道進むだけだ。さよならを言うな。またすぐに会える。だから今はハイタッチしよう。写真を撮ってみても大事だったものは残せない。喧嘩して口きいてなかった。あいつとなぜか肩を組んでた。まだ誰も帰らなくて教室が狭く見えるよ。名残惜しい時間の先に僕らの未来がある。涙こらえるように生まれてから一番泣いてみよう。そう辛いことぐしゃの顔見せ合ったら何でも話せるね。一生の親友だ。忘れるなよ。ハイタッチしよう。友よ思い出より輝いてる明日を信じよう。そう卒業とは出口じゃなく入り口だろう。友よ巡り会えて最高だった青春の日。まだ言えなかったありがとうをハイタッチで。ハイタッチの歌でした。人も街も明るめに着替えた。風に誘われ気づけば知らずに僕は口ずさんでいた。遠い昔の記憶の彼方に忘れかけてた二人のフェイバリットソング。なぜこの曲が浮かんだのだろう。突然に愛しさはいつもずっと前から準備してる。ノイズだらけのレディオが聞こえてきたんだ。時を越え君はメロディーメロディー
ず抑えていた胸の痛み、僕のメロディーメロディー、サビだけを覚えてる。若さは切なく輝いた日々が蘇るよ。君と歩いたセンター街から通り抜ける青春に迷って、知らないうちに大人になってた。歌を聞くこともなく何を忘れてしまったのだろう。新しいものばかりを探して、今の自分に問いかけるようなあのミュージック。偶然はいつも教えてくれる崖ない未来、眠ってた恋が目を覚ます。甘いメモリーメモリー、夢を見たグロリーデイズグロリーデイズ、さよならに込めた永遠こそ僕の誓い。不意にメモリーメモリー、面影もあった君メロでした。もう時間がないです、時間がないですね。終わりですか。ありがとうございました。最後かなね。7分あるよ。7分。やりません。歌いません。もう終わりです。ポニーテール、はい。電車降り損ねたって書いてある。大丈夫大丈夫大丈夫、頑張ってね。行くべきか引くべきか、試さなかったらノーマーチャンス。ありがとう。オラオラオラ。夕日が沈む、その分だけ青春が過ぎるなら、このままずっと変わらないでいたい。大人になんかならない。いや、
まだ歌い足りないので、この後は一人でいっぱい歌いたいと思いますね、確かになんか歌う場あったらいいよねと思う。でもショールームでもいいんだけどちゃんとしたマイクのショールームもしたいね。本当はこれじゃなくて、うん、風呂でアカペラで、そうだね、それでやるわ。はいありがとう。ファンミとかね、確かにいずれやりたいですけどね。あれはあれやらないとあれできないのかな。まああれはまだあれだしな、あれなんで、これからもこれでよろしくいっぱい歌いたいと思います。はい、ということで終わりますか。ランキング読みますね。13位ショータとマーク、なるなる推し、明日手術頑張る。手術、応援してるね。やん、ファイト。12位影のなる推し、アットマーク、愛してます、嬉しい、ありがとね。11位ゆか、アットマーク、公演もチェキもありがとう、ありがとう、チェキね、ありがとう。10位エビちゃん、アットマーク、ファンミ、仙台に岩手から行きたい、近いね、よかった、おいで、ずんだと牛タンあるよ。9位サイ、アトマーク、なるみ推し、ありがとう8位クラ、アトマーク、チームメイト大好き、7位パン、アトマーク、サムネイル最高最高ね。6位ユ、アトマーク、札幌ファンミ楽しみね、楽しみ。5位ナッチ、アトマーク、サムネイル公演もっと見たい、うん、嬉しい。4位明日誕生日のレイナ、おたおめ、おたおめだ、おたおめ。3位エムタカアットマーク、元気出た、あよかった、それが1番。2位サイバーアットマーク、ギブミーゾンダお、今日は笑いましたありがとう。1位はじめアットマーク、11月はゾンダと牛タン祭りだ、102、おーねー、仙台楽しみ、嬉しい。他のとこも楽しみです、たこ焼きもねあるし、また北海道も嬉しいし、海鮮だし、東京は東京だし、うん、よろしくお願いしますってことで終わるんですけども、もう終わるかな、何分だろう、多分あと2分くらいなので、ありがとうございました。あね、ワンピカードをめちゃめちゃもらったんですよね、プレゼント開けてたら。そう、ワンピカード開封式もしたいですね、そのうちやりたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、日曜のサムネイル来る、うん、待ってます。日曜も月曜もありますよ、4公演、すごくない？2回公演が2回あるの、2回連続、2日連続で、すごいよね、これを言いたかったの、ずっとすごいよって。しかもさ、みんなが好きなさ日曜日とさ祝日だからね、すごいよ、もうここ来るしかないよね、みんな来てね待ってるね、応募忘れないようにね、待ってます。はい、ってことで、うん、みんなが当たったらいいなって思ってる。え負けないで、頑張って当ててね。じゃあみんなおやすみ、バイバイ、おやすみ、またね、5日の配信で会いましょう、バイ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  おやすみ。